Oops. Oh. なんであの人、ノクトの手助けしてくれんの？ゲンティアナか？うん。あれ、神様なんだっけ？24しな。六神の使い。へぇー。しねえぞ。調子に乗りすぎんなよ。お前もな。よよっ。ねえ、もしかしてゲンティアナさんって年取らない？ああ。はあ、すっげえ。ゲンティアナってさ、人なの？いや、24子は六神に近い存在だ。人間でいうカンナギみたいなもんだろ。向こうは人間と話ができる。ルナフレーナ様と似てる存在なのか。てや油断禁物ってね。ほっよって、これ？頼もしい。
身分上機嫌だな。危ねえだろ。悪かったって。いいところに来てくれた。車が動かないんだ。こんにちは。怪我の具合はいかが？誰？ゲンティアナ、独身の使い、ルナフレーナから聞いていない？これだ。でもよく知らない。ちょっと聞いただけ。ルーナに。ルナフレーナに？そう、ルナフレー。仲がいいのは良いこと。カンナギと王は常に共にあるべき二人。この世界を守るという使命のために。今のはケンティアナとゼネブライの雷神は王への啓示を待っている。急ぎなさい、雷神のもとへ。帝国は王を恐れている。この地の道すべてを力で封じるほどに。どうしたの？また頭痛？ゲンティアの声がした。神に通じる能力か。巨神の時の頭痛と同じなのかもな。よろしく。カンナギの手によって神は目覚める。王に力を与えるために。どうした？また声が。ああ、ルーナが独身を起こしてるって。
ありがとな。また頼むぞ。頼むな。の言ってたルナフレーナ様の話本当だったんだね。場所や時期から考えると王都を出てすぐ巨神の元へ向かったのか。頭が上がらねえな。おじ早く追いつかねえと。ったく出ねえ。イリス、電話見てねえのか。お疲れさん。クローズネストにようこそ。調子はどうだい。この辺りのことか。また来てくれよ。いらっしゃいませ。また来てくださいね。よろしく。先に行くぞ。うるさいぞ。
かし神の力なんてもう授かれるんだな。間近で神話に触れることになるとは思わなかった。王都を出ただけで新鮮だったのにね。片付けてやる。死ぬんじゃねえぞ。俺がおとりになって敵を集めるから頼んだ。プロンプト見えてる。ちょっとナイスプロンプト。全力で倒しに行け。あと頼むぞ。了解だ。腹減ったな。苦戦したからな。いや、カンナギの受け入れは済み、残るは刑事のみ。急ぎ雷神のもとへ。準備はなされている。ノクト大丈夫？ああ、早く啓示受けろってさ。神に力をもらえか。雷神の力を得たら、今度は水神か？おそらくは。ルナ・フレーナ様もそう動いてくださってる。水神とも儀式あるんでしょ？心配だね。ノクティス、東の洞窟ポッシオへ。封印は解かれた。地の底に眠る最後の石碑を目指しなさい。帝国の者たちよりも早く。洞窟だ。次が最後。よし、さっさと済ませようぜ。いよいよ雷神様とご対面か。準備はしっかりしておこう。頼むな。さて、どうする？
正面突破、うん、後ろは任せて。うりゃ、お前の背中は俺が守る。耐えるにしとくわ。しまった。ラジオ、頼む。いや。ナイスグラディオ。どうも。よ。ナイスライ。寝床マルテ。ありがとう。緊張したのか。ちょっとね。さあ、今度ブロックと。見えてる。ザッザ。時間かかっちまったな。よろしく。それ。俺が指示を出す。短く頼む。あと難しいやつ勘弁。攻撃しろ。ありがとな。また頼むぞ。雨で野宿とか最悪。文句言ってねえでさっさと準備手伝えっての。
ノクト、明日の朝写真撮りに行きたいなって思ってんだけど、付き合ってくんない？分かった、いいぜ。よっしゃ、明日起こしに行くからね。よし、行くぞ。おい、どこ行くんだ？この近くにいるカトブレパスを取る。なんとかして近くで取りたいんだけど。あ、そうだ、この辺りに生えてるキノコ、カトブレパスの好物なんだって。あんなにでかいのに豚鼻だし、そのキノコを使えばカトブレパスを間近で取れる気がする。さあ、おじさま、早速探しに行きましょう。大丈夫なのか、聞いてね。ノクト、こっち。多分これだ。もっといっぱい探そあれば十分かな。この辺になんかあるよ、ノクト。よし、これで準備 OK。 なんかすげえ張り切ってんな。だってあんな大きい生き物を捕らえるチャンスなかなかないって。絶対押さえておきたいじゃん。ノクトだって釣り好きならわかるっしょ。このキノコを使って引きつけたら、普通じゃ取れないレアいギリギリのショットを狙えるはず。じゃ、湖の方行こう。よし、じゃあノクトはここに立ってキノコを持っててね。は？ギリギリまで引きつけたら取るよ。え、マジで言ってんの？うん、ノクトなら大丈夫っしょ。まあそりゃ俺ならって、マジかよ。もういいだろ、取れって。ここまで来たら大丈夫か？取れたけどちょっと遠かったな。ビビりすぎでしょ、ノクト。お前な、ならお前がキノコ持てよ。やだよ、俺は取る方なの。ロンプと？ちょちょちょ、冗談怒んないでよ。こう見えて感謝してるし。Thank you、 ノクト。よっしゃ、目標達成。俺のおかげな。そうそう、ノクトのおかげ。